はい、YouTube、オーノマン TV のオーノマンです。本日のお話はみんな大好き投資のお話です。本日は昨年2025年の私の投資結果を報告したいと思います。もし本日の動画が面白いと思った方はいいねとチャンネルの登録をお願いします。私の職業は無職兼株式投資トレーダーです。そんな私が現在行っている投資は3つ。1つ目、新 NISA、2つ目、iDeCo、そして3つ目は個別株の株式投資になります。この動画を制作することによって投資の素晴らしさを私と同じような50代の底辺の皆さんにお伝えできればと思っています。50代の底辺の皆さん、私と一緒に投資をしましょう。まずはじめに言っておきますが、新 NISA とiDeCoに関しては去年1月スタート段階での金額を記録していませんでした。それなので2月からの金額をお伝えしたいと思います。まず1つ目、新 NISA です。私の記憶がちょっと曖昧なのですが、私が新 NISA を始めたのは2024年の2月くらいだったと思います。当初の計画としては0円からスタートし、毎月1万円を運用資金として積み立てる感じです。そして昨年2025年の2月末での新 NISA の評価額は26万6千円飛んで26円。評価損益はマイナス4021円でした。それが12月末の段階で評価額は50万飛んで1239円。評価損益はプラス8万5236円となりました。ちなみに去年は2月に仕事を辞めて6月に働き始めるまでの間は月1万円の積み立ては止めてました。こちらの資産推移のグラフをご覧ください。黒色の点線が投資金額になります。2025年の前半では元本割れが発生していましたが、その後順調に資産が増えていったのがわかります。素晴らしい。次に2つ目、iDeCoです。昨年2月末での投資金額は148万7780円。評価損益は100万飛んで4015円。評価額は249万1795円です。iDeCoは私が正社員時代からの引き継ぎ分がほとんどなのでこの金額になります。ちなみにiDeCoも新 NISA と同じように無職期間中の拠出はストップさせてました。正確にはストップさせていたというか、iDeCoの場合は会社勤めから無職になって手続きをしていないと国民年金基金からあんたもしかして今無職なのという確認の書類が届きます。そして再び仕事が決まったら今度は無職から会社勤めの種別変更届を出さなければなりません。新 NISA の場合はパソコンで拠出のストップ再開とワンクリックなんですけど、いちいち書類を足す必要のあるところがこのiDeCoのめんどくさいところです。話を戻しますが、iDeCoの昨年12月末での投資金額は155万6385円。評価損益は161万7683円。評価額は317万4068円となりました。そうです。ついに評価額が投資金額の倍となりました。つまり儲けたお金の半分があぶく銭なのです。たまりません。iDeCoの資産推移のグラフをご覧いただくと4月から一気に資産が増えていったのがわかります。たまりません。ちなみに私が新 NISA とiDeCoで運用していた商品というのはともに楽天全米株式と eMAXIS S&P500 の2つ、いわばアメリカ一択だったのですが、今年からは中身を入れ替えます。そうです。日経平均の時代がやってきました。まあ日経平均のチャートを見ると去年の2025年からすでに日経平均の年とはなっていましたが、先日行われた衆議院総選挙、中道連合の自滅、そして高市政権の圧勝を受けて
日経平均は今年8万円に到達します。もし日経平均が8万円にならなかったらどうするの？どう責任を取るの？と高市総理に無礼な態度を取った太田光のような発言はしないようにお願いします。私はこの選挙の結果を受けて新ＮＩＳＡもiDeCoも楽天全米株式を売却してその資金をまるまる EMAXIS 日経225に投入したいと思ってます。いやー楽しみですね。ちなみに皆さん間違ってもインド株だけは買わないでください。インドは来ません。50代の底辺の皆さん並びに40代の底辺の皆さんもとりあえず毎月1万円で日経225と S&P500 を買いましょう。もちろん投資は自己責任となりますが、最後に3つ目の個別株の株式投資のお話をしたいところなのですが、動画も長くなってしまったので次回にしたいと思います。ということで本日の動画は以上です。もしこんな無職だけど投資を楽しむ中年男性に興味のある方はぜひチャンネルの登録をお願いします。それでは皆さん、バイバイ。